皆さんこんにちは。株式会社マルサン三上材木店の三上洋平です。本日も木材の魅力のご紹介シリーズ動画第4回目です。で、前回は木材の含水率、こちらについてご紹介いたしました。で、今回は木材の細胞についてです。で、こちらの木材の細胞っていうのは木材の特徴を把握する上で重要な部分ですので、こちらの動画最後までご覧いただければ、なぜ木材が我々の住宅だとか家具だとか道具、割り箸とかマッチに至るまで木材は我々の生活に適しているか、こちらについて理解できますので、本日も最後までよろしくお願いいたします。押さえればですね、木の特徴を押さえたものと同然になります。周りを太く増えていく、これは尖ってる、はい、それではやってまいりましょう。で、実はですね、前回の含水率の動画で、今回はですね、木材の狂いとその種類、原因、こちらについてですね、ご紹介いたしますって申し上げたんですけども、申し訳ないです。ちょっと順番を変えて、ご紹介します。今回が木材の細胞。で、次回が木材の年輪。で、その次が偏材と新材。こちらについてご紹介いたします。というのも、この3つをご紹介した上で、今後のシリーズ動画をお伝えすれば、内容の理解の仕方っていうのが違ってくると思いまして、本当にスッと入ってくるように理解できると思いますので、この3つ、申し訳ないですけど、順番を変更してお届けしてまいります。ということで、今回は木材の細胞、こちらについてご紹介します。で、木材の細胞っていうのも、本当にですね、木の特徴を把握する上で、重要な部分、この細胞の特徴が分かれば、木の特徴が分かったと言っても過言ではありませんので、本当にですね、重要な部分ですので、本日もよろしくお願いいたします。で、木材っていうのは、木の種類によって違うんです。例えば、触った時の感触だったりとか、木目だとか、色だとか、あと匂いだとか、強度、数々、様々木材の種類によって違ってくるんです。ですけども、一つだけ共通していることがあるんです。で、一つだけ共通しているというのが、木材の構造なんです。木材の構造は共通してます。で、今ご覧いただいているのが、その木材を切断した時の画像です。木材を切断した時の画像。こちらをですね、さらに拡大して、木材の細胞まで拡大したのがこの画像なんですけども、こちら、広葉樹と針葉樹、こちらの細胞を拡大した、画像です。これ針葉樹と広葉樹、何が違うかというと、根っこから、水とか養分を吸い上げる導管、この導管の作りが違うんです。で、例えばこの広葉樹の導管っていうのはきちっとした、管になってて、その周りを繊維細胞が囲んでるんですけども、一方針葉樹っていうのはその導管の管っていうのが未発達で、仮導管と呼ばれるその管がきちっとしてませんので、その管とその繊維細胞、こちらの両方の役割を兼ねたのが仮導管です。ですので、つまりこの広葉樹の方は硬くて重い、で、針葉樹の方は柔らかくて軽い、この特徴があるんです。この広葉樹と針葉樹の違いっていうのも今後の動画でご紹介いたします。ですので、この針葉樹と広葉樹を作っている細胞、この細胞について今回やっていきます。で、細胞の作りっていうのは、何かというと、細長い細胞っていうのが縦に、並んで結束されているのが木材の細胞なんですけども、こちらですね、分かりやすくするために、私は小学校以来の工作をしましてですね、ダイソーから100均でストローを買ってまいりました。その形でですね、こういう形で、木材の細胞をご覧になった方が分かりやすいかなと思って作ったんですけども、このストローが一本一本こういう形で縦長い細胞だとして、一本一本つながってます。で、一本一本結束してるんですけども、このストローとストロー同士の間っていうのはリグニンっていう天然の強い接着剤、リグニンっていう天然の強い接着剤で、この細胞は一本一本結束されてます。これがですね、木材の細胞なんです。で、こちらの木材の細胞っていうのが年々、増えてって、年々増えてって、木の周りをですね、年々増えて、こう太く周りを太く増えていくことによって、木材、木っていうのは年々成長してきます。で、その1年間の細胞の増え方を表したのが年輪です。はい、この年輪については次回、ご紹介するんですけども、今回はですね、その年輪を形成しているこの細胞、こちらにですね、3つの
3つの特徴がありますので、こちらの3つの特徴、これを押さえればですね、木の特徴を押さえたものと同然になりますので、この3つの特徴について今回はご紹介します。で、まず1つ目が違法性です。違法性、これ何かというと、異なる方向の方に、性質の性って書くんですけども、この違法性、これ何かというと、木材っていうのは、木の細胞っていうのは縦方向、繊維方向ですね、繊維方向と横方向によって乾燥した際の縮み方と強度、これが全く異なるんです。全く違うんです。これ何かというと、例えばですね、1メーターの木があります。で、こちら乾燥した際に1メーターの木に対して、縦方向、要は繊維方向ですね、繊維方向に対しては、0.1 ミリから1ミリしか縮まないのに対して、この横方向に対しては、正面でしたら、1ミリから、ごめんなさい、2ミリから5ミリ、痛みに至っては、1センチから2センチですね、1センチから2センチ、縮むんですね。はい、ということで、縦方向と横方向で、縮み方が違います。で、また強度も縦方向と横方向で違うんです。ですので、これなぜかというと、このようにですね、繊維が縦方向にこう結束しているので、この横方向っていうのが、このストローとストローのつなぎ目っていうのが非常にひびが入りやすいんです。ですので、縦方向と横方向で、強度が違います。で、例えばこれ縦方向、繊維方向ですね、繊維方向だったら、同じ長さの同じ重さの鉄よりも強度が強くて折れにくいです、縦方向。しかし、この横方向になると、同じ太さの同じ長さのプラスチックであれば、半分か、その半分以下の力で折れてしまいます。ですので、縦方向と横方向で強度が違います。ということで、つまりですね、木の細胞っていうのは、違法性といって、縦方向と横方向で強度と縮み方が違います。これがまず一つ目、違法性です。で、二つ目っていうのが、木っていうのは、熱を伝えにくく、本性があります。これ何かというと、木っていうのは、この細胞、ストローのように、この縦方向の繊維細胞が木っていうのを、その構造を作ってるんですけども、この細胞、この構造の間には、木の、ごめんなさい、空気の部屋っていうのが多数存在してるんです。この木を司っている構造の中には、空気の部屋っていうのがたくさんあります。これ何かというと、この空気の部屋が熱を伝えづらくして、保温性を高めているんです。ですね、例えばですね、鉄とかガラスとかって触ると本当にしゃっこかったりとか、ひんやりとかするんですけども、木っていうのは触ると本当にあったかみがありません。ですので、木が温かみがあるっていうのは、このことが理由なんです。ですね、例えば、味噌汁のお椀とかって、熱々の味噌汁ジャーンってやっても、お椀自体そこまで熱くないですし、上とか下の柄の方を持つと熱くありません。こちら、熱を伝えづらく、保温性もありません。例えばマッチとか、火燃えてますけど、燃えてるところありますけど、掴んでる棒のところは全く熱くありません。ですので、熱を伝えづらい。要するに、熱の抵抗値が低いんです。ですので、例えば鉄であれば鉄の500分の1、またはコンクリートであれば10分の1の熱の伝えづらさですので、木っていうのは本当に熱を伝えづらいんです。ですので、熱によって伸び縮みとかはしません。木は熱によって伸び縮みもしません。ということで、木の細胞というのは熱を伝えづらくて、そして保温性がある。こちらが2つ目です。で、3つ目、これは何かというと、木っていうのは常に空気と水っていうのを出し入れしてます。これ何かというと、木の細胞っていうのは、我々人間が空気を吸うように、例えば動物が空気を吸うように、水と空気っていうのを常に出し入れしてます。ですので、例えば、湿気のある部屋に木の木製のタンスがあったとすると、その木のタンスっていうのは部屋の湿気をすすって、隙間をなくして、膨らんで大きくなって、
タンスの隙間をなくして、その湿気っていうのがタンスの中に入らないようにします。で、逆に、部屋が乾燥してくると、そのタンスが、含んでる水分っていうのを外に出して、その隙間っていうのを出して、風通しを良くします。そういう性質があります。常に、空気を吸って、水を吸って吐き出すっていう性質があります。これは、尖ってる、成長してる、生えてる木であっても、切断されて、伐採されて、加工された住宅の木であっても、タンス、木製のタンスであっても、ずっと空気と水分というのを出し入れしています。ということで、木は、生えてる時からも、切断された時からも、ずっと生きてるということなんですね。ということで、この3つの特徴があります。木材の細胞には3つのこの特徴があります。ですので、木っていうのは本当に触った時に温かみがあって、熱を通しづらくて、保温性があって、方向によっては強度もすごい強くて、熱を通さない、熱によって伸び縮みしないっていうことから、ずっと我々の生活に適した素材、住宅だったりとか、木のタンスだったりとか、マッチとか、お椀、割り箸に至るまで、昔の昔から木と我々っていうのは一緒に生活してきたっていうのがこの理由なんですね。ですので、木っていうのは生えてる時も切断された時もずっと生きてるっていうことで、我々に本当に適した肌のあった番号のあった、素材っていうのがこの木材っていうことなんです。ということで今回はですね、木材の細胞についてご紹介いたしました。で、次回はですね、木の年輪についてご紹介します。年輪について、で、この年輪っていうのは本当に年輪を刻むとか年輪を重ねるっていう言葉がある通り、木の生き様そのものなんです、年輪っていうのは。ですので、この魅力についても次回の動画でご紹介いたします。で、あと私インスタグラムやってますので、日々の木材の、会社の風景みたいなのも上げてますので、もし、ご興味あればぜひご覧になってください。よければフォローの方もお願いいたします。で、本当にですね、弘前も今日の朝霜降りましたし、一昨日かな、雪も降ってきましたので、寒くなってきたので、皆さん、気をつけて、12月残り、今年も 2ヶ月ですけど頑張っていきましょう。本日も、いろいろとご視聴いただきましてありがとうございます。また次回もよろしくお願いします。ありがとうございます。本日も動画を見ていただいてありがとうございます。私は新鮮な情報、確実な情報、そしてお役に立つ情報をどんどん発信してまいります。ぜひ一緒に頑張っていきましょう。で、あと私、インスタグラムやってますので、